地域密着岡山スポーツ応援晴れスポ晴れ町テレビの岩堀さつきです。今回は岡山シーガルズの注目選手をご紹介します。バレーボール V1 女子の岡山シーガルズ、昨シーズンは9位に終わりましたが、新戦力が加わり強いシーガルズを取り戻せるか、巻き返しを図るシーズンが始まっています。今回インタビューするのはタイから新加入したカナッチャ・スープソット選手です。背番号7番アウトサイドヒッターのカナッチャ・スープソット選手、長身を生かした打点の高いスパイクを武器にしていて、母国のタイでは代表選手に選ばれています。カナッチャ選手にお話を伺っていきます。よろしくお願いします。では早速 V リーグが開幕したばかりですが、ホームでの開幕戦を振り返っていかがでしたか？ค่ะก็รู้สึกดีที่ได้แข่งที่บ้านรู้สึกอบอุ่นเหมือนแบบว่ามีกำลังใจมีคนมาให้กำลังใจเยอะมากค่ะก็รู้สึกว่าอบอุ่นที่ได้เล่นในบ้านホームでの試合だったので非常に皆さんの応援もあり、あったかい気持ちになり、それでそのあったかい感じで試合ができたと思います。具体的に印象に残ったプレーなどありますか？ก็จริงๆแล้วแบบว่าจำความรู้สึกแบบว่าเวลาเล่นกับเพื่อนมากกว่าค่ะแบบว่าความรู้สึกแบบว่าถ้าทำได้ก็จะรู้สึกเก็บไว้ในความทรงจำแบบว่าในความรู้สึกที่ดีแต่ถ้าเวลาที่ทำไม่ได้ก็จะพยายามแก้ตรงนั้นมากกว่าไม่ได้แบบมีลูกไหนที่จำเป็นพิเศษ特にこれっていうプレーではないんですけれども、やはりチームメイトの皆さんと一生懸命やって、まあ、うまくいったプレーとかっていうのはいい思い出というかいい記憶として残りますし、で、まあ、失敗とかした時にはそれはそれで次へっていう感じに、特にこれっていう具体的なプレーはちょっと今記憶としてはないです。ありがとうございます。ルーキーとしてどのような気持ちでプレーしていますか？はい、実はเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมทีมแต่ว่าพี่ๆในทีมแล้วก็น้องๆทุกคนก็ให้การต้อนรับที่ดีมากก็เลยรู้สึกว่าการปรับตัวเข้าหาทีมค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็อย่างเรื่องวันเลขก็ยังค่อยๆปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยๆค่ะก็รู้สึกดีค่ะ今回初めてシーガルズさんに参加しましたけれども、先輩方そして自分より年下のプレイヤーたちと皆さんすごく親切にしてくださっているので、そういった意味ではチームの仲間と早く溶け込めているような感じはします。ただ技術面においてはやはりいろいろ直していくとか教わることが多いので、それは徐々に解決して良くしていこうと思います。なるほど。ではシーガルズに入団を決めた理由はどういったところですか？ค่ะก็ทีมนี้เป็นทีมที่มีรูปแบบการรับการดีเฟนที่ไม่เหมือนทีมอื่นแล้วก็มีรูปแบบแพทเทิร์นการเล่นที่ไม่เหมือนใครหนูก็คิดว่ามันจะดีต่อตัวหนูเองแล้วก็อยากมาช่วยทีมให้ได้ไปไกลที่สุดยはりこのチームの特徴である球をよく拾うっていうところですね。ディフェンスに関してのところをすごく興味を持っておりまして、それを自分の技術として身につけられたらと思います。でそれ以外にもやはり自分が何かチームの一員としてできるかなと思いながら頑張ってやっております。ありがとうございます。タナッチャ選手の強みアピールポイントはどういったところですか？ค่ะก็เป็นเรื่องของการเสิร์ฟแล้วก็รูปร่างที่ค่อนข้างสูงทำให้ช่วยเรื่องการเกมบล็อกได้ค่ะแล้วก็การเสิร์ฟก็สามารถช่วยกดดันทีมตรงข้ามเพื่อลูกเสิร์ฟที่ดีได้ซาร์ฟはまあまあ見ていただきたい点でありますね。あとは身長がそれなりに高いですので、あとブロックっていうのはあります。なので、まあ、武器としてはそのサーブ、強いサーブを打ってっていうところが、まあ、アピールポイントになると思います。なるほど。現在課題として取り組んでいることはありますか？はい、ก็พยายามเล่นให้ได้หลากหลายขึ้นเล่นให้เสถียรแล้วก็มั่นคงขึ้นค่ะ。やはりいろんな攻撃というまあことができるようになりたいので。まあ、そういうところで安定した攻撃力のあるプレーを得たいと思って頑張ってます。試合前に必ずすることやルーティンなどはありますか？
ค่ะก็จะชอบฟังเพลงที่แบบว่าค่อนข้างปลุกใจนิดนึงทำให้แบบว่ามีมูสที่ดีในการแข่ง試合前には音楽を聴いております自分のその気持ちをちょっとアップテンポになれるようなそういう音楽を聴いておりますどういう音楽を聴いてますか聴いてるパマンないかชอบแบบว่าของเป็นเพลงสากลของ Imagine Dragon ก็ชอบค่ะเป็นแบบว่าของวงนะคะก็แบบว่าอุ๊ยชอบหลายเพลงมากค่ะแบบว่ามันแบบ tempo up ทําให้แบบรู้สึกแบบ ready for game ยะหり試合に向けて tempo テンションまあ tempo リズムを上げていくっていうことで Dragon Imagine Dragon Imagine Dragon というグループの音楽を聴いてそれ以外にも結構いろんな好きなジャンル音楽がありますいろんなのを聴いてとにかく気持ちを範囲にさせてます、はい試合中ここを見てほしいというところはありますかก็อยากให้มองความพยายามแล้วกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งหนูเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเองมีความพยายามและความตั้งใจที่สูงมากมันอาจจะผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้สำเร็จบ้างสำเร็จบ้างแต่ว่าพวกเราตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักค่ะก็อยากให้มองเห็นความตั้งใจของพวกเราค่ะ試合結果を見るとまあ良かったり悪かったりすることがありますがやはりファンの皆さんとしては我々がコートに立っているその真剣な姿一生懸命やっている姿練習でも本当に皆さん頑張って一緒にやっているのでやっぱその姿を見ていただければと思います。なるほど。タイ代表にも選ばれていますが、代表での活動はいかがでしたか。ค่ะก็จะได้ออกไปเห็นทีมที่มีระดับสูงๆอยู่ในแรงกิ้งของโลกที่สูงๆค่ะเราก็จะได้เห็นว่าเขาเล่นกันยังไงแล้วเราก็จะได้ประสบการณ์ได้อย่างถ้าได้ลงไปเล่นนี่ค่ะก็จะได้เรื่องความมั่นใจแล้วก็ได้มุมมองของการเล่นแต่ละทีมมาค่ะว่าทีมนี้เล่นแบบนี้บราซิลเล่นแบบนี้อเมริกาเล่นแบบนี้เราจะรู้สไตล์ของแต่ละทีมタイ代表の選手と なりましたので結構海外遠征というか海外での試合が多いがゆえに世界ランキング上のチームをたくさん見てきました少なくともまあそういうチームを見ることができるそれとあと自分が実際にコートに立てた場合には実感として体験して少しでも自分に自信をつけるっていうことができますなので世界のトップレベルアメリカなりブラジルのプレーを本当に自分の目で見ることができるっていうのはいい経験だと思います。バレー以外での趣味はありますか？ชอบใช้เวลาว่างกับตัวเองอย่างเช่นนอนพักหรือไม่ก็ดูหนังแบบว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพราะว่าส่วนมากเวลาส่วนใหญ่จะอยู่กับวอลเลย์ค่ะก็ชอบอยู่เฉยๆมากกว่าไม่ค่อยชอบไปไหนเท่าไหร่やはり日々バレーなのでバレー以外の自由時間はバレー以外のことをやりたいですね例えば自分のことを考えて休むなり、映画を見るなりっていうそういう自分の時間を大切にしてます、はい岡山での生活はいかがですかก็เป็นแบบว่าเงียบสงบดีค่ะก็เมืองสวยแล้วก็ผลไม้อร่อยค่ะ静かな町であると思います。まあ綺麗な美しい町であって、特に果物の美味しい町ですね。好きなタイ料理は何でしょうか。アハンタイコンプロードコンガチョブキンパッガパオハ。ガパオライスパッガパオが大好きです。今後もチームの即戦力として。そしてタイ代表としてもますます活躍が期待されるタナッチャ選手最後に今後の目標とファンへメッセージをいただきました、今後の目標は何でしょうかご本の縁多分本尊と縁がこうやってオープンレリックアシーブ入れないと不可避ティータンはテーラーがやっしょいティムシャータイ入れまして個人的な目標になりますとこれから毎回海外のこういうリーグに参加するっていうことが目標にあります。それ以外にも自分でそのタイ代表チームの一員としてチームを強くいけるとこまで行くように引っ張っていけるような存在になりたいです。ค่ะก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมโอกายาม่าซีเกิลในซีซั่นนี้ด้วยนะคะหนูกับทีมก็จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะ
岡山シーガルズの応援をお願いします。私もチームメイトも今シーズン頑張ってますし、行けるとこまで頑張りますので応援よろしくお願いします。応援お願いします。ではここでお知らせです。岡山シーガルズ、次のホーム戦はご覧の日程で行われます。タナッチャ選手のプレーに注目です。